なきけ。はい。決して怪しいものだぞ。怪しいものですよね。ええ、マスクとグラサン、スキンヘッド、もう3つの要素。いやでも、ええ、これで何か悪さしたらすぐバレるから。そうですね。カメラマンは前回引き続き小西さん。はい、よろしくお願いします。じゃあ黒ね、あのナビと、はい、ドラレコつけた同じ日なんだけど、はい、明るい時間に間に合ったので、はい、間に合いました。なんと、はい、ソナックスさん、はい、グッズを届けてくれた。いつもありがとうございます、ソナックスさん。はい、ちなみに後ろにいるので今日は声だけの出演で、はい、はい、ソナックスさんはね、特徴としては、はい、まあ物はいいんだけど、はい、あの匂いもいいんだけど、あのこの辺が全部似てる。ここよく読まないと間違えて買っちゃう。あ、そうなんですね。書いてないですか、それは。書いてます。書いて、文字と絵は違うんだけど、はいはい、多分入れ物、トラックさん使い回しでしょ。いやいや、嘘ない。そんなわけないじゃないですか。ダイソークリーナーとか、いやいやいや、ブリリアントシャイニングディテイラーとか、全部一緒だから。いやいや、そんなことで、そんなことないですよ。ちょっといいですか、見せていただいて。そんな、似てますね。確かに。いや、でも、あれ、今日内装のあるんでしたっけ、ちょっと。見せるんですか。いや、それ検証しなくていいでしょ、別に。なんかパッケージが似てるとか。はい、これはちなみに何ですか。これはね、あ、今日紹介するのは、はい、タイヤのツヤ出し剤。タイヤのツヤ出し、うん、タイヤケアマットエフェクト、タイヤ用ツヤ出し保護剤。はい、はい、ちょっとスナックさんお付き合いさんで、はい、同じだぞ。いやいや、ちょっと待って。いやいや、そうかな。あの皆さん見分けるときは、見分けるときは、同じだぞ。こういや、こういったと分かんないでしょ。いや違います、違います。いやいやいや、どれがそう。右です。はい、はい、正解。行きましょうか。確かに同じパッケージ。いやでも統一感があっていいですよ。はい、やっぱり。まあね、はい、リニューアルしたんで。あ、リニューアル、リニューアルした。パッケージが変わったんですか。変わりました。色違い。あ、なるほどね。あ、なるほどね。確かに確かに。あ、いいですね。シール、はい、シール使いましょう。で、今日のメインは、はい、こちらタイヤ出ました。で、時間があったら、コクピット。コクピットって書いてある。コクピット。あ、はいはい、中ですね。多分コックだと、はい、やらしい意味になってしまうからかもしれない。スナックさん、これ提供をいただいて、はい、大変申し訳ないんだが、はい、マイルドスピード史上最短の動画になるかもしれない。いや、ちょっと待ってね。そして、回すスタイル。回すスタイル。はい、で、回しすぎると戻ると。なるほど。一周する。そうそうそう。はい、上向くと。で、だい、それが上に向いたらもう出るってことですね。そうそうそう。はいはいはい。わ、はい、かりました。もう出る。いや、ちょっとね。あ、匂いが。うん。ん？何の匂いや、これ。なんだこれ。いい匂いです、うん、いい匂いしますね、うん、いい匂いです、うん、スナックさんいつもいい匂い、うん、これ蒲田のスナックの匂いだな。いや知らんわ。よし、飲みに行くぞ。なんでやねん。いやいや、あかんがな。もう灰を取らなあかんねん。火くれるから、はい、一応これね、水性なので、はい、カー用品店とかで安く売ってるのはあれ優勢なので。あ、水性の方が、あれですよ、うん、聞いたところによると、うん、タイヤの負担も減らせると。なるほどね。まあその辺はもうご自身で調べていただいて、うん、このパケットは、はい、ね、うん、という説があるという、はい、どのぐらいかけるのかな。あの説明書読まないよ、説明する人がいるから、はい、あ、こんな感じ。はい、で、あとは吹き上げる。クロスで、はい、クロスで吹きましょう。軽く、それともガシガシ。あ、もうそれは軽くで大丈夫。なるほど。ちょっとだから半分だけやって、はい、半分汚いみたいな。いや、拭き方、それ汗拭くときのやつ。オペのときの拭き方、それ。ね、ほほほほほほほ。そうそうそう。そう、あ、うわ、綺麗。あれ、こんなもんかな。綺麗だし、めっちゃいい匂いすんな。ね、もう蒲田のスナックの匂いするでしょ。蒲田かな、どうなんだろう。銀座って言ってもいいんじゃないですか。なんで蒲田なんですか。ちょっとチープな感じです。蒲田に失礼だぞ。どう、半分、ほら。うわ、綺麗。あ、もうこれ、ここの段階でもう完全に綺麗ですね、うん。あ、意外に汚れてましたね。うん、よくほら、ここ取れてやっちゃダメって言うでしょ。普通やっちゃダメなんだけど。あ、いや、ダメなんですか。ここだと滑るじゃん。あ、はいはいはい。これ滑るから、ダメなんだけど、はい、ちょっと余談だけど、はい、
あのオフロードはここに塗っとくと泥が弾きやすいと、はい、いうことも聞いたことある。あ、そうなんですね。そうそう、この間に入れとく、ここに泥が詰まっても、うん、だから泥とか走るときはこれもちろん汚れも落ちますけど、うん、同時にツヤも出るっていう。そうです。あと紫外線防止剤が入ってるんで。そうなんですね。紫外線しやしにくくなる。あ、ひび割れ しにくい、はい、へー、すごい。離れてても結構わかります。あのほらせんべいに砂糖持ってる。あ、それ旅の宿とかなんかそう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 。はい。あのお菓子美味しい。あ、雪の宿、そうそうそう。あれ美味しいんですよね。違います。例えがなんか秀逸すぎてちょっと腹立ちましたね。腹立つ。なんで腹立つ。いやー今日はね、ちょっと本日お魚には申し訳ないのは。ナビとか取られることが難しいやつばっかりで、はい、ちょっと俺のテンションがあんまり上がってないっていう。そうなんですね。ナビはね、ほんとチップカンプすぎてね。一応全部拭きますか。海外に来たみたいな。全部きれいに。後日でいいでしょ。一日一本ですよ。水前寺京子も歌ったでしょ。一日一本。4日で4本。はい、5日目はスペアタイヤ。水前寺京子も歌ったよ。すいません、ちょっとよくわかんなかったです。どれだけ、ほら、まだ綺麗。以上で捜査を終了する。いや、ちょっと、早いよ。早すぎますから、ちょっと捜査が。ダメっすよ、それ。終わったんだからいいでしょ。いや、終わったんだからじゃ、いや、ちょっとやっつけ感がすごいな。そんなことないですよ。ダメっすよ。そんなことない。ねえ、ほら、でも、すごい。お、なんか特徴ありますか？いや、めちゃくちゃ綺麗になってます、ね。水性というのと、うんうん、あとやっぱり紫外線防止剤が入って、やっぱ劣化防止になります、ね。さっき聞いたな、それ。そう。あと、水戸掃除機のところにグリルとかも。ん、あのグリルとか水戸掃除紙も綺麗になる。いける。はい、どこですか。ここグリルのところ。あ、そこ、はい、ここが、あそこも使える、はい、あ、めっちゃ綺麗になってますね。だから半分、ま、本当に真ん中から。あ、ちょっと暗いから分かりづらいか。どうだろうな。でもこっちのやっぱりね、左側の方がなんか黒光りというか。あ、でも確かにツヤ出てます。グリルも劣化しちゃうんで、紫外線。はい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 、なるほどですね。やっぱ綺麗になるイコールいい匂いっていうのがいいですね。はい、女子はこれ喜ぶんじゃないですか。はい、どんどん拭きたくなっちゃうね、やっぱ、ね、だいぶこのほらもう一瞬かかってきましたね。あんなほらほら、やっぱ普段ちょっとね汚れてるジムニーなんでね。あとあとほら、はい、ナビみたいに考えることないから。やっと体を動かせるぞみたいな。うん、うん、ミラーが一番汚かったので。本当だ、わかりやすい。本当にちょっとあの、うん、何でしょう、重厚感があるというか。ちょっとミラー、うん、重厚感あるのかな、うん、あります。重厚感わかんないけど、これ今ビフォー。はい、おお、全然違う。あ、全然違う、全然違うけど、おお、綺麗になったね、うん、これがね、なんだろう、この日焼けしてきてね、だんだんこういう色に近づいてくるから、うん、白っぽくなってきちゃうんで、うん、やっぱ紫外線でこうちょっと日焼けしちゃうんでしょうね、うん、で人は黒くなるのにね、樹脂は白くなるっていうね。紫外線もなかなか奥が深いよ。ちょっといいですか、はい、ちょっと捜査官、はい、遠目から見てみると、あ、やっぱり、うん、タイヤの色が全く違いますね。違う。はい。こんなに容量あるから。結構使える。いや、本当ですね。なんだろう。俺は今まで油性のね、泡泡の味やってきたけど、はい、あれ結構使っちゃいますよね。これ軽く一拭きで、うん、結構な範囲。例えば、じゃあこちらやってみましょう。これ、1、2、3、4、多分これで、ね、1分いけると思う。うん、スポンジだと結構、ああ、スポンジでこうちょっとシャシャっとやる感じでも大丈夫。なんでしょうね、このちょっと黒光りっていうか、いい意味でね、うん、いい意味の黒光り加減。いや、黒光りはの言葉は全ていい意味でしょ。悪い黒光り聞いたことない。フォローなってないよね。全然フォローになってないですよ。いや、でもやっぱ光沢感ありますね。これがもう1ヶ月ぐらい持つんだったら絶対やった方がいいですね。なんかちょっと周りにもちょっと映せないんですけど車あるんですけど、う
そのタイヤと見比べてもめちゃくちゃやっぱり光沢感あります。じゃあ浮いた時の方がみんなの車やってもらうか。いやどんだけいい人なんだよこれめっちゃいい感じの、いい匂いもするし、いいですよね、はい、後ろのタイヤも結構手になるそこに置いてるやつね、はい、いいやつ売るの試します。あもうやってくれと、そのだけやってくれということで、わかりました。でこれスタートです。あこれは汚いね、古いから。ほらあ、いや、いや、え4匹もいらなかったな。うわ、めっちゃ綺麗になりましたね。え、あんなクソ味噌汚かった。いやいや、言い過ぎだよ、クソ味噌言ってるな。タイヤがそんな綺麗になるんですか。なったね。うわー、G 見えてきましたよ、これね。よし、しかもいい匂いだし。これメルカリで売るときはやめてください、そういうの、ね、メルカリで高値がつくよ。いやいや、高値つきますけど、いや、ぐらい綺麗になるということです。いいね、何も考えなくていいからね。これホイールは、ホイールはまた別のクリーナーがあります。あ、そうなんですね。あ、全然違います。なんかほら、ちょっとお尻の穴についたティッシュみたいにこれペラペラって例えが、例えがもうそれダメです。うわ、こんなに違う。いや、全然違いますね。なんか本当にあのオートバックスとかイエローハットさんで売ってる新品のタイヤと言っても過言ではないぐらい、まあ綺麗な、あの企業案件なのでそのぐらい言っとこう。そうですね。いや本当にこれ新品と言っても過言ではないくらい。こんなにビフォーアフターあるけど全然違いますね。うん、これやってて気持ちいいし、はい、見てる人も綺麗になってるの気持ちいいから、はい、もうやっちゃおう。これ多分これ3吹きでいいと思う。そうですね。これストレス解消動画ですか、これは。そうね。ですかね。見ててスッキリする動画ある。本当に。ちなみにこれもあの、はい、凹凸のあるところもやっちゃっていいんですよね。あのその表面というか。あ、こっちですか。そう。あ、大丈夫ですか。はい。それ面はダメです。あ、ほら。サイドは大丈夫。早いし。うわ、本当だ。いや、G 見えてんのがすごいですね。うわ、綺麗になってる。こっちがもう従来の汚れですからね。いや、ありがとうございます。ね。いや、これはいいですね。いや、本当いい匂い、うん。めちゃくちゃいい匂いですね。うんうん。蒲田行ったことない人とかね、そういう人は、この匂い嗅いでくれれば。はい。行った気分になるんです。いや、蒲田、なんで蒲田なんですか。蒲田はスナックに、ね。あなた結構入り浸ってたってことなんですよね。いや、実はあんまり行ってない。ということで。はい。今後、これもね、後日試してみたいと思います。それは何ですか。これはあ、先のね、コクピット。はい、コクピット、中ですね。コクピットね。はい。今日はナビとドラレコの配線だらけなので、はい、今はできないけど、ね、そういう意味じゃない、はい、別の意味で来てないので、はい、後日、後日やりましょう。はい、わかりました、うん。ありがとうございます。はい。いや、なんか、いい気分だし、なんか、気持ちよかったですね。気持ちよかったね。はい、スナックスさんの、やっぱ、この洗剤というか、うん、はい。やっぱ、綺麗にするものって、やっぱ気持ちいい。うん、うん、本当に。ちょっと一回ね、捜査官の肌にもちょっとやってみたい。これをバカ野郎黒火会社でどうすんの俺が。いやいやいや、いいじゃないですか、もう捜査官なんだから、ね、そこはやかましいぞ。やかましいですか、すみません、久しぶりなもんで、これでトナックスの、はい、捜査を終了する。はい、ありがとうございました。ね、小西さん久しぶりの一戦なんで、小西さんのデフロックでしましょうか。何ですか、はい、デフロックで、はい、はい、こいつ捜査官心配してしまいましたよ。どうも皆さん、お久しぶりでございます、小西捜査官でございます、いつもお世話しております、このね、スナックス、ぜひとも皆さん見たでしょ今、すごいやつ、ぜひお買い求めください。じゃあ行きましょう。小西さん、ちょっとすみません、はい、黒火狩りしてますけど、もしかしてそれで拭きました。バレました。いやいや、なわけないでしょ、それやっちゃダメだから。これぜひ、皮膚にはやらないでください、タイヤにやってください。はい、じゃあ行きましょう。デフロック、ありがとうございました。帽子かぶってないぞ。陽気なおじさんだ。